マッシュラボへようこそ。さて今回は、3号機で1シーズン戦って一区切りがついたところで、ちょっと考えてしまいました。オープンクラスでの音量制限の対応が必要なこと。せっかく作ったバイクなので、街乗りもしたいけど、今の3号機は街乗り向きでないこと。本来、鈴上に元4体に出たいから始まったのに、すっかり忘れてた。というか熱が冷めてたこと。じゃあ、モテギの出たいに出ようかというと、出たいはフレーム加工負荷なので3号機では当然負荷であること。などなど。で、思いついたのは、フロント肩持ちシステムをユニット化できないか、ということ。フレームを一切加工せずに、ボルトオンキットとして取り付けできれば、出たいを含めて、あらゆるレギュレーションを突破できるのではないか。いやいや、無理でしょう、と思うかもしれませんが、フロントスイングアーム化に必要なのは、1、フロントスイングアームキポットの設置。2、フロントサスペンションの配置、及び受け側ブラケット。3、ステアリング機構の接続の3点だけ。たった3点をクリアすれば、フロントスイングアーム化ができる。そう考えたら、作らずにはいられなくなりました。うまく作れれば、肩持ちキットとして販売できるかも。いやいや、そんな技術も根性もあれば、こんな中途半端な器用貧乏でいるはずありません。今のところ、大きなトラブルに陥っていないのは、ただ運が良いだけです。基本、運頼みのプロジェクトなので、そこは自重します。というわけで、ホンダエイプを簡単に肩持ち化できる、肩持ちユニットの製作に取り掛かりました。まずは図面遊び。エイプのクランクケース前面にはマウント用ボルトが2箇所あるので、ここからフロントスイングアームキポットを保持するフレームを生やす。しかもエイプの場合、フレームとエンジンをつなぐブラケットがある。これのおかげで、エンジンマウント側のジグもいらないし、なんだったらこのブラケットに直接溶接して作っても良い。まさにこのカスタムのためにあるような構造だ。ここだけではエンジンマウント部に応力が集中して怖いので、1号機と同様にグースのキポットフレームをエンジン下に配置し、これとキポットフレームを接続して補強とする。このあたりは1号機の経験が生きてきた反面、もっと良い方法があったのかもしれませんが、実績のある方法に妥協しました。この方法は、エンジン前面にマウントがあるエイプだからできた手法です。モンキー等の横型エンジンでは、こうはいきませんでした。人気の高い、グロムに自分の心が動かないのも、そのあたりの問題があるからかもしれません。何はともあれ、これでもう一つ目の課題はクリアできる。次はフロントサスペンションの配置ですが、雰囲気的にはこのあたりか。しかしこれでは、サスペンションの受け側が確保できない。1号機も3号機もエンジン右側に配置しているが、エイプのノーマルフレームでは受け部を確保することができない。あれこれ考えましたが、ヒントとなったのは、ヤマハ RZV500。大抵のバイクのリアショックは、エンジンの後ろ側に配置しているが、RZV500 の場合は、エンジン下にリアショックを配置し、リンクによって作動させている。要はエンジン下にサスを配置して、力の方向はリンクかまして、反転させちゃえばよいじゃん、と考えました。成り行きとはいえ、幸いにもサスペンションの受けとなるのは、
グースのピポットフレーム。強度的にも全く不安はありません。これが先見の明ってやつですか。リンク比とか細かいことはおいおいとして、これで2つ目もクリア。残る3つ目は、ステアリング機構。このあたりはイタルジェットのパーツを流用するとして、従来の1号機や3号機では、前側にリンク構造が来ていた。しかしこれをネイキッドのエイクに照らし合わせると、非常にカッコ悪い。なので、前後反転させて後ろ側にリンクを持ってくる。リンク上端は、従来ではユニバーサルジョイントでステアリングと接続していますが、それだと、専用のステアリングステムを作らなきゃならない。そんな手間もかけたくないので、ノーマルの三つ股にピローユニットを取り付け、これと接続する。絵に描いただけでもかなりリンクの上下スペースが狭く、果たしてそれでストロークが取れるのか。まあ、このあたりは作りながら考えます。といった感じで、構想上は課題をクリア。構造に合わせてフレームを好き勝手できた1号機や3号機と異なり、メインフレームには手を入れないという制約は想像以上に考えさせられました。設計というにはあまりにお粗末ですが、制作の方向性が決まっただけでも、がぜんやる気が出てきます。ちなみにこのマシン、制作したバイクとしては、息子のおもちゃを含めて5番目となりますが、リアスイングアームは、今のところ肩持ちにする気がない。リアのプロアーム化は、結構面倒くさいんです。前後肩持ちでない以上、エルフの名前を振るのには抵抗がある。それに、メインフレームに手を入れない。これらのことから、あえて5号機とは呼ばず、エルフみたいなエイプということから、エルプと名付けました。というわけで、次回はいよいよこのエルプの制作に取り掛かります。ご視聴ありがとうございました。また、マッシュラボで会いましょう。